はい、それでは、発表を始めさせていただきます、よろしくお願いします。はい、まず簡単に自己紹介なんですけれども、私末波といいます。大体あの Twitter とか、SNS 系は、アンダーバー末波とか、ハイブル末波とかでやってます。で、コミュニティとか、よくいるところとしては、あのドメイン駆動設計の界隈だったり、テスト駆動開発とか、あと、データベースが好きなんですけど、データベース系の勉強会とかによくいます。はい、で、仕事では、Rails 使ってたり、最近フロントでリアクトやってたり、Java やってたり、PHP やってたりっていう感じです。はい、下は後で見ておいてください。インターネット上ではですね、なんか僕よく焼肉の人って言われていて、左のようなツイートが、僕がしたんですけど、なぜかこう、なんか教えてくださいよって言ったら、なぜかこうただで焼肉が食えると勘違いした人がいてですね、右のようにこうたくさんの人たちが増殖していると、今ではなんか一つのネタになってます。はい、そんな感じでですね、インターネット上ではこの殺伐としたインターネットにですね、焼肉をたかられるという、エンターテインメントを提供しているということを、覚えて帰っていただけると、今日ここに来ていただいてよかったかなと思います。はい、はい、で、今日話すことなんですけれども、一応こう異なるモデリングパラダイムということなんですけど、今日これはオブジェクトオリエンテッドカンファレンスなので、当然オブジェクト思考の話をまずしないといけないかなと思っていて、今日成瀬さんの基礎講演に始まり、いろいろな方がこうクラスベースとメッセージベースって話をしてますけれども、それがそれぞれ何なのかっていう話を最初にします。はい、で、じゃあそれだけで、じゃあモデリング、設計というかモデリングというかってできるんですかねっていう話になった時に、無理でしょうっていう話で、じゃあ他になんかどんなものがありえるのか、あとは先ほども申し上げました通り、僕データベースが好きだったりするんで、データモデルの話とか、計算モデルの話とかをして、まとめようかなと思っています。はい、で、オブジェクトとはっていう話なんですけれども、本当に散々話されている話だと思うんですけど、クラスベースのオブジェクト思考と、メッセージベースのオブジェクト思考というのがあります。で、大体こう皆さんがパッと思いつくのって多分クラスベースというか、多分今はほとんどの、プログラミング言語が、クラスという言語機能を持っていて、クラスベースのオブジェクト思考の言語パラダイムを持っているという感じなんですけれども、これはもともと抽象データ型という、データを抽象化する手段ですね。データを抽象化してそれをモジュールとして扱いましょうという、手段、それに、データ型、ユーザーが自ら定義するユーザー定義型を利用するというアイデアから、来ています。はい、で、メッセージベースのオブジェクト思考っていうのは、その名の通りなんですけど、メッセージを送る、オブジェクトからオブジェクトにメッセージを送るっていうのが、基本です、プログラミングの基本ですよねっていう考え方で、これアラン・ケーという人がお勧めしていた方法なんで、過去形じゃないですね、お勧めしている方法なんですけれども、徹底的な動的性と、ちょっと後ほど説明しますけど、遅延結合とか、あるいはメタプログラミングとか、そういったものを特徴とする、パラダイムということができるかなと思います。で、クラスベースのオブジェクト思考から入るんですけれども、歴史的、これちょっと僕もリアルタイムで知ってる世代ではないんで、歴史的に学んだっていう感じではあるんですけれども、古くはこう構造化プログラミングとモジュラープログラミングっていう、2つの、モジュール化というか構造化というか、分割というか、そういった、ダイクスト、構造化プログラミングがダイクストラですね。モジュラープログラミングがちょっとこう正確な出典を僕探しきれなかったんですけども、大体同じぐらいの年代、1970年代ぐらいに、提唱されたスタイルが、ありましたと。で、その時にもうほぼ共通の、考え方として、データ抽象と、具体的なデータ構造を、隠蔽した、そのモジュールの中に隠蔽して、モジュールとか、手続きも含むかもしれないですけど、隠蔽して、
そのインターフェースだけで、構造を考えましょうというのが、まあ、出てきたと。で、それに、U 型 M 型を使いましょうというのが、まあ、抽象データ型という考え方で、まあ、そのスーパーセットに、まあ、クラス、まあ、皆さんのご存じのクラスという言語機能がある、です。で、データ抽象の手段って言ったんですけれども、そのデータ抽象自体はですね、別にオブジェクト思考の考え方ではなくてもより古くからあってですね、これあの、まあ、クリーンアーキテクチャーという本ご存知の方は読んだと思うんですけど、まあ、そのまま引用してきました。これ C 言語ですね。 C 言語なんで、まあいわゆるこうクラスというデータ、あのデータ構造というか、言語機能はないですし、まあ、ある、あの一般的なオブジェクト思考言語とは言われないですよね。言われないんですけれども、まあ、ヘッダーファイル、ポイント .h っていうものと、まあ、ポイント .c っていうリストファイルが分離されていて、まあ、これヘッダーファイルをあの参照するクライアント、これを使う側からすれば、まあ、x と y を渡したら、ポイントという構造体が作れますと。で、それを2つ引数に、まあ、それのポインターですけど、引数に渡したら、まあ、距離が計算できる。で、距離をあの実際にどう計算してるかを、まあ、これクライアント、あの使う側は知らないですよね。2乗の和が、2乗の和のルート、が、距離の計算式であるということを、まあ、使う側はこれは知らない、知らなくていいと。で、こういった、ことが、まあ、これはオブジェクト思考以前から、出てきて、あったアイデアであると。で、それに、データ型という概念を持ち込んでそれを実現しようと言ったのは、これ最初に言ったのはリスコフという人ですね。あのソリッド原則の一つにリスコフの置換原則というものがありますけれども、それの提唱者と、まあ、同じ方ですらしいです、はい。で、まあ、あの先ほどから申し上げている通りですけれども、まあ、データ抽象を実現する手段として、まあ、型を持ち込みましたと。で、つまり、まあ、クラスというものを、まあ、モジュールの単位、あのモジュール化の方法論として扱いましょうということですね。あのインターフェースだけを、外部に提供して、その内部のデータ構造を、まあ、引用する、まあ、まさに今皆さんが日頃から作っているクラスです、はい。で、まあ、つまり、じゃあ、抽象データ型というものを使って、じゃあ、プログラミングを行う、あるいはそのプログラミング設計を行うというのはどういうことかっていうと、まあ、そのデータ型同士の関係、まあ、依存関係ですかね、というのを、どのように扱うか。まあ、言い換えると、これ、バートランド・メイヤーの表現をそのまま持ってきたんですけど、抽象データ型の、構造化された集合としてシステムを構築することであると。メイヤーは言っています。で、まあ、どういうことかっていうと、まあ、図で書くとこんな感じで、まあ、左側がこう、まあ、こう抽象化された世界ですね。抽象化された世界で、まあ、基本的にこう、まあ循環参照のないような、あるモジュールから別のモジュール、まあ、モジュールという表現ですけど、これはまあ抽象データ型と捉えても良いかと思います。あるモジュールから別のモジュールへの依存関係がありますが、まあ、これ自体は実装を持たなくて、実際の実装はまあ別の分野にあると、こういった左の世界が、まあ、モデルの世界で、まあ、右の世界がじゃあ実際にコンピューターでどう動くのかという世界ですね。で、まあ、モジュールの世界、モデルの世界から見れば、実装は隠蔽されてますし、隠蔽されてるということはつまり、取り替えが可能なわけですよ。取り替えが可能なので、ある種その実装の意思決定を遅らせている、遅延させていると捉えることも、まあ、できるのかなと思います。はい。で、ここまでが、まあ、クラスベースの、説明なんですけれども、続けてメッセージベースのオブジェクト思考が何なのかという話をしようと思います。はい。で、まあ、メッセージベースのオブジェクト思考って言った時に、まあ、一番最初に思いつくというか、多分おそらく一番有名なのが、まあ、スモールトークという言語で、今回ちょっとこれの話をするために僕も遊んでみました。まあ、これ左上が一番初期の72という、そのように72というやつで、右下がこう割と比較的新しめの、ハロっていうのが、これ
一番有名なのはおそらくスモールトークです。で、これプログラミング言語なんですけど、プログラミング言語というよりはなんかこうそれ自体が処理系と捉えた方がおそらく適切で、そもそもあのアラン系の設計って思想として、まあ、処理系とか開発環境とか、ソースコードとかインタープリターとかを、まあ、分けない、まあ、全てをまとめてこうスモールトークと呼ぶみたいな、そういった考え方ですね。はい、で、まあ、先ほどの前のスライドでお見せしたように、まあ、72とか、あ、これ数字はその1972年とか76年とかそういう意味らしいんですけど、あのバージョンというかもう結構違う言語だと思った方がいいんですけど、あのいくつかの処理系があります。はい、で、まあ、本人が言ってることですけれども、まあ、動的で、とにかく結合、何かあのメッセージを送ってそのメッセージを受け取るっていう、あのこれを、まあ、結合と、まあ、呼んでるわけですけど、あのそれをもう徹底的にこう送らせるというか、動的にすることによって、にこだわっていますと。こだわっていて、で、その、まあ、彼自身が言ってることとしては、まあ、その生まれあの子供でもあの遊ぶ感覚でプログラミングができると。自分で自分のためのプログラムを書く、あるいは自分で自分のためのアプリケーションを作ることができるということを目指した、ものです。はい、まあ、だからこうパーソナルコンピューティングの、まあ、父とかよく言われますね。あのランケイさんは。はい、で、メッセージパッシングというものが何なのかと。あの要はその前に紹介したクラスベースのオブジェクト思考における、まあ、メソッドコールですね。メソッドを呼ぶっていうのと、よくこう混同されるわけですよ。だからこうオブジェクト思考っていうのが難しいってよく言われるんですけど、まあ、じゃあメッセージパッシングっていうのはどういう特徴によって支えられているのかというときに、まあ、先ほどから何回も言ってる、動的性と遅延結合というのがあって、メッセージを、まあ、受け取りましたと。受け取ったときにその解釈、それがどういうメッセージで、私は何をするべきなのかというのを、徹底的にこうレシーバーが動的に判断する。まあ、受け取った人ですね。で、スモールトークの処理系によってはですね、その受け取った時に、あ、まあ、これ多分こう処理系があの内包されてるからできることだと思うんですけれども、まあ、処理をそこで中断してですね、でその場で実装を書くと、受け取ってから実装を書くわけです。だからこう、まあ、パーソナルコンピューティングなんで、今自分があるオブジェクトからあるオブジェクトにメッセージを送りました。で受け取りました。でもそんなメッセージ知らないよと受け取った側が言った時に、そこで、まあ、処理を書くっていうのが、まああの、まあ、なんていうんですかね、こうスモールトークの処理系によってはできていて、これはなんかある種実行後まで遅延したと言ってもいいのではないかと僕は使っていて思いました。で、まあ、これ実行時までなんですけど、現在割とこうメジャーに使われている言語の中で、じゃあこれと似たようなことができるのは何かって考えたときに、まあ、Ruby を、まあ、ちょっと思いついたというか、まあ、あの似てると言ってる人も正直いるんですけど、あります。でこれ、まあ、静的片付け言語を普段使ってる人から見れば、まあ、ちょっとじんましん出るようなコードなんですけど、メソッドミッシングというメソッドがあるんですね。まあ、フォールバックするんですよ。これ知らないメソッドをコールされた時に、メソッドミッシングにフォールバックされて、これが実行されるんですよ。で受け取る引数がメソッドネームとアーグメントですと。で、まあ、フーっていうメソッド、まあ、メソッド、まあ、Ruby だからメソッドでいいんですけど、まあ、メッセージですね。フーっていうメッセージを送ったら、フーを返して、バーを受け取ったら、バーを返して、それ以外のメソッドが来たら、メッセージが来たら、まあ、知らねえよと返すと。こんなことができる。まあ、今現在使われている Ruby という言語でもこういうことができる。で、これがむしろ、アラン・ケイとしては、スモールトークとしては、これがむしろ普通ですと。これがメッセージですという感じなんですね。で、先ほど言った、まあ、処理を中断して続行するっていうのも、これ、1っていうオブジェクトに対して、焼肉っていうメッセージを送ったんですよ。送ったら、まあ、焼肉とかいうメッセージはないと。ないと言われて、こう、おもむろにこう実
ストするみたいなポップが出てくるんですね。で、まあ、そこにクリエイトのプロシートっていうのがあって、まあ、焼肉というメッセージにどう応答してほしいかを、まあ、こう実装すると、なんとこう動的にというか、もう動的というよりはなんかもう読んだ後なんでそれなんかよくわかんないですけど、このタイミングから、その処理を続行できるというようなことができます、はい。それからもう一つの特徴として、オブジェクトの独立性っていうのがあって、まあ、今現在の、皆さんがプログラミングして、じゃあそれを本番環境とかにデプロイしますってなった時に、まあ、ソースコードがある、ソースコードがファイルとして管理されてるじゃないですか。で、ファイルとして管理されてるソースコードがで、まあ、静的片付け言語の場合はそれをコンパイルして実行ファイルなりバイトコードなりを、まあ、生成してそれを、まあ、本番のランタイムに置きますっていう感じなんですけれどもオブジェクトあのスモールトークの場合って、まあ、それ自体がランタイムなんで、新しいオブジェクトを作ったら、他のオブジェクトには一切影響がないんですね。そのソースコードあのこうなんか実行形式のファイルをこうまるっと差し替えるんじゃなくてその影響を与えたいオブジェクトだけを書き換えるイメージで、はい、あのなので、まあ、例えばクラスの変更あのクラスベースのオブジェクトしか書けるクラスを変更したらそのクラスのインスタンスが全て影響を受けるっていうのが、まあ、当然当たり前だ皆さんの概念としては当たり前だと思うんですけどそうではなくてこのオブジェクトをこういうふうにこうしたいっていうそのそういった徹底的な動的性 と、徹底的な、まあ、独立性というか隔離性が、まあ、実現されているという感じです。はい、またあのさっきあとは、まあ、さっきあのレシーバーとその、まあ、センダーというんですかねメッセージを送る側の独立性もあって、まあ、そのレシーバーが解釈できなくてもそれは送った側はあの、まあ、無視して進むか、まあ、待つかあのとにかくあの送信元に影響しないように、まあ、この、動的性による、まあ、遅延結合 と、オブジェクト間の独立性っていうのが、まあメッセージクラスの一つの2つですね、2つの大きなクラスベースの違いかなと思います。で、まあ、よく言われるアーランはオブジェクト指向だってよく言われることをそもそも皆さんが知ってるか分かんないですけど、まあ、よく言われてるんですね。で、まあ、僕はアーラン知らないんでこう、らしいと書いたんですけど、このメッセージパッシングの特徴は、結構兼ね備えている。そのランタイムにあるオブジェクトを、独立しても変更できると。で、まあ、あの実行時に、レシーバーで、まあ、解釈できるというような特徴を持っています。はい、でつまりそのメッセージパッシングのオブジェクト指向を、一つの不等式で表すとどうなるかというと、これあの重要度を不等式で表したものだと思ってください。何よりもまずメッセージなんですね。で、まあ、アラン・ケリー自身がそのオブジェクト指向と呼んだのは間違いだったって言ってるんですけど、何よりもメッセージが重要で、それを送信したり受信したりする対象としてオブジェクトがあり、クラスというのは、なんかこうとはいえ毎回動的にメッセージ解釈してたら遅いから、同じような処理をするやつはまとめようでっていうので後から導入された概念なんですね。あの実行パフォーマンス上 のソリューションとして導入されたものであって、これが、中心的な概念ではないと。なのでクラスがあって全てのオブジェクトは必ずそのインスタンスであるっていう、クラスベースのオブジェクト指向とはもう全くこう概念が真逆であると、で一旦あのここまでまとめです。まあ、オブジェクト指向いろいろ、まあ、今日2つ紹介したんですけどいろいろあって、まあ、その言語機能としてだけ機能という側面だけ見るとクラスがあったりメソッドがあったりしてなんか似てますよねって思うんですけど、まあ、背景にある恩恵はすみません、あの設計思想は全く違うんで得られる恩恵も全く違うんで、まあ、気をつけましょうと、まあ、あの今朝あの基調講演であった多様性というやつですね、この違いで喧嘩するとかちょっとアホらしいんで、あのちゃんと脈を大事にしましょうと。で、まあ、とはいえですね、とはいえ皆さんがじゃあ
仕事で何か使いますってなった時に、今現在使う言語のほとんどは多分クラスベースのオブジェクト思考パラダイムを持っていて、まあ、そのような設計をするのではないかなと、思っています。はい、で、それぞれの特徴として、まあ型システム、クラスベースのオブジェクト思考っていうのはやっぱり型システムを、最重要な概念として捉えているので、その構造、まあ、あるモジュールとあるモジュール、まあ、ある型とある型が、結合関係にあります、まあ、依存関係にありますという時に、それを型システムを使ってできるだけ早いタイミングで結合しましょうと。で、その時点で間違ってたら、その実装がどんなに頑張ってもそのインターフェースレベルで間違ってるんで、それをその早期に結合して早期に間違いに気づくようにプログラムに通知しましょうっていう、考え方かなと、僕は捉えています。その代わり、まあ、実装その全体その型レベルでの構造が、ちゃんと結合されて保たれている限りは、実装自体は、遅延できたり加算でき入れ替えられたりできます。はい、で、メッセージベースの場合はもうそのインターフェースすら後付けですね。受け取る側が動的に解釈するんで、インターフェースすら後付けで、とにかく動的に全てのメッセージを解釈して、将来何が起こるかわからない世界において、無限のって言ったらちょっと怒られそうですけど、拡張性を備えておくというような考え方であると言えます。で、今現在皆さんが使う言語って大体クラスベースですよっていう話をしたんですけど、じゃあメッセージベースのオブジェクト思考から我々は何を学ぶべきなのかっていうことを考えたときに、僕はこう一つの処理系とか一つのアプリケーションとか一つのプログラミング言語というよりは、システム全体のシステムアーキテクチャの方が、活かせることが多いのではないかなと現時点では考えています。でそもそもこうスモールトーク自体が、まあ、メッセージベースのオブジェクト思考自体がこうインターネットを、まあ、模倣したという説があり、まあ、こうインターネットにはこう無限のノードと無限のこう、やり取りがあり、その間でじゃあどのノードとどのノードがどういうふうに通信をしますっていうのを、まあ、一つの処理系で再現できないかというのが、まあ、そもそものスモールトークだったり、まあ、そのメッセージベースのオブジェクト思考なんですけど、なので、まあ、だからこうある種原点回帰といえば原点回帰かもしれないですね、かもしれなくって、まあその分散システムの文脈において、じゃあ、あるシステムとあるシステム、あるいはあるアプリケーションとあるアプリケーションが、どのような関係性にあるべきかで、まあ、例えばパブサブだったり、まあ、キューイングして、まあ、それ非同期に処理しましょうとか、あるいは、まあ、ログもある種の、まあ、メッセージと捉えられなくもなくて、ログ自体はこう、とりあえず送っておくと、その何らかの集計サーバーだったり集計基盤に送っておいて、それをじゃあどのように解釈するかとかどのように集計するかは、後付けで、まあ、動的に決めるというような、まあ、多分皆さんこう普段からそういうことやってると思うんですけれども、そういうその受け取る側が動的に何かを解釈するっていうのは、まあ、こういった、まあ、メッセージパッションの考え方と、まあ、非常に近しい、アイデアかなという感じで、考えます。はい、で、まあ、さっきから遅延結合っていう話を何度かしてますけれども、クラスベースのオブジェクト思考にしても、実装自体は遅延させてるわけですね。まあ、その型レベルで の, こうあの依存関係に関しては早期結合を思考してるんですけれども、実装に関しては遅延させていて、まあ、そういう意味ではもうオブジェクト思考というアイデア自体が、まあ、何らかの決定を、まあ、未来に託してると、遅らせてるというようなアイデアと言えるかなと。でそうなった時に、じゃあ遅延したのはいいけど、遅延した先の実装ってじゃあ具体的にどうするんですかって話が、まあ、次に絶対出てくる話だと思っていて、まあ、こうジェームズ・コプリエントさんという人、まあ、マルチパラダイムデザインという本で、あ、すみません、自身の言葉じゃないな、参照している言葉で、オブジェクト自身が、まあ何らかでいくつかのパラダイムの混合物であると言っていて、じゃあ、メソッドのインターフェース決めたらいいけど、メソッド実装
装しましょうっていう時にきっと命令型、命令というか、手続きで書くわけじゃないですか。まあ、逐次処理と反復処理と条件分岐で書くと。それはやっぱりこう手続き型のパラダイムなんですよね。その実装だけを見れば。なんで、じゃあその抽象化しました。で、構造は決まりました。早期結合なんでもう問題がないことが分かりました。じゃあ実装どうしますかっていう時に、まあ、今日の話で、マルチパラダイムモデリングという、まあ、じゃあ具体的にどういう処理がいいとか、どういうデータ構造がいいかという話になっていきます。はい。で、これでようやく半分なんですけど、時間がないっぽいんで、ちょっと、ま、巻いていきますね。そもそもモデリングとは何か、良いモデリングとは何かって話をしようと思うんですけど、以前にですね、こういう発表をしていて、ちょっとこれを見てもらった方がいいと思います。で、必要なスライドだけ抜粋してるんですけど、モデルってそもそも何かって言った時に、なんか問題がありますと。で、問題のうち重要な部分を、まあ、抽出して、必要ない部分を捨てたものかと、まあ、僕は捉えてるんですね。捉えてるんですけど、ここで一つ思考実験、まあ、さっきの話なんですけど、じゃあ手続きってモデルじゃないのか、捨てた部分ですね、中小データ型の観点からすれば、インターフェースが大事なのであって、その具象実装は、モデリングのタイミングで捨てたものなんですよ。捨てたものなんですけど、でもこれを中小データ型の世界から見ればそうなんですが、じゃあ例えばハードウェアの設計者とかコンパイラーの設計者から見れば、これは OS への命令だったりメモリー管理を抽象化してるんですね。抽象化してるんで、これは、手続きというモデルだと捉えることができると考えていて、これはですね、捨て、前言葉遊びと言われたらそれまでなんですけど、捨てたんじゃなくて別のパラダイムにモデルを移譲したんだと捉えるのが適切かなと思っています。で、まあ、皆さんが普段使ってるいろいろな設計要素とかあると思うんですけど、まあ、なんとなくこう考えたんですね。これがちょっと合ってるかどうかもわからないんですけど、まあ、抽象データ型の観点から見れば型の名前と、まあ、メソッド名だったり引数のリストっていうのが、まあ、早期に結合する部分ですね。で、その代わり、その型の実装な中ですね、じゃあその型の具体的な実装、まあ、つまりクラスするんですけど、クラスは、基本的に遅延されてるはず。で、まあ、サブルーチンもそうですね、名前と、引数のリストさえ合ってれば、その中の具体的なその OS への命令だったり、処理手順は、後から決めれると。で、こういったその何が先に決まって、何を後から考えられるのか、これが、まあ、先ほど紹介したマルチパラダイムモデル、マルチパラダイムデザインという本では、共通性と、あと共通性じゃないな、あ、共通性かと、可変性と呼んでるんですけど、早期に決定した方が良いもの、あるいはその早期に決める必要があるものと、決定を遅延できるもの、これを、まあ、組み合わせることによって、まあ、モデルというあるモデリングパラダイムから別のモデリングパラダイムに移乗して、まあ、その組み合わせによって、まあ、全体の設計を、まあ、進めていくという考え方かなと思っています。なので、まとめると、まあ、問題という全体の問題を、まあ、小さな問題に分割して、それぞれのこう分割された問題に対して先に決めなきゃいけないことは何で、遅延したいものは何か、変わりやすいものは何かっていうのを、まあ、分析しましょうと。で、その結果として、じゃあこの部分はこういうパラダイムがいいよねっていうのが、まあ、あるはずで、その分解した問題に対して適切な、モデリングパラダイムを、適用していくというのが、まあ、より良いモデリングにつながるのかなと思っています。で、とはいえ、まあ、モデルってなんか何をこう抽出して何を捨てるかっていう話なので、無数にあるんですよ。無数にあるんで、なんかいきなりじゃあどんなモデルがあるか考えましょうって難しくので、まあ、世の中にある分類というか、世の中にどういうものがあるかっていうのを学ぶのが必要で、まあ、今日計算モデルとデータモデルというのを持ってきましたというか、説明しようと思ったんですけど時間がないんですいませんね、時間配分が下手くそすぎて、計
計算モデルにどういう分類があるかだけ、ご紹介します。まあ、一般的な分類というか、まあ、抽象機械型、まあ、いわゆるチューリングマシンですね。チューリングマシンというのは状態をどういうふうに変更したら、計算を終えられるかっていう話、まあ、ロードマップもそうですけどですし、まあ、いわゆる皆さんが手続き型言語、手続き型パラダイムと呼んでいるものは、まあ、逐次反復条件分岐の、組み合わせで、まあ、処理を記述するという方法ですね。それから、まあ、関数型、まあ、ちょっと昨今は流行りですけど、これはまあ関数、ある値に関数を適用する、あるいは関数と関数を組み合わせる関数合成とかを、駆使することによって計算というものを表現していくというモデルですね。で、まあ、論理型モデルというのは、まあ、プロローグなんですけど、まあ、事実の集合に対して何らかの問い合わせをすることによって、プログラム、計算というものを記述していくというモデルです。それから、まあ、一般にこうデータモデルと言われているモデルが、まあ、あるんですけど、データモデルというのはその、まあ、何て言うんですか、データストアのデータストアというかディスクとかメモリの、空間最適化っていう側面もある一方で、計算処理の最適、そういうデータ構造であることによってある計算がしやすくなるっていう側面も当然あるんで、これもまあ講義に言えば計算モデルということができるかなと思います。それがチューリングマシンと同等の完全性を持っているかどうかは別の問題ですけれども、あるデータ構造によってある計算、あるいはある問い合わせとかある何かをやりやすくなる。で、事実として、まあ、SQL とプロローグってすごくやっぱ似てると思うんですよ、僕は。で、これはもう一回の術語論理に従っているからですね、両方。なんで、こうデータモデルというものもある種の計算モデルと捉えましょうと、思います。で、まあ、そこでこう、まあ、まあデータベース好きなんで、こう、今日これだけ言っておきたいんですけど、まあ、ER モデルと、まあ、リレーショナルモデルというものをまあ混同している人がまあ非常に多いと思っていて、今日はこの話をしたいんですけど、あともう5分切ったんで、この言葉だけ紹介します。ERモデルっていうのは、複数のデータモデルのビューであると、統一化したビューであると、本人チェン、ピーター・チェンっていう人が、提唱したモデルなんですが言ってます。で、まあ、そうですね。なんでそれ自体は、それ自体が何らかの計算を想定しているというよりは、まあ、概念モデリングだったり、まあ、分析モデルの類と捉えた方が適切で、その ER モデル自体はなんかある計算をするためのものではないです。計算体系を持たない。 ER モデルにこう関係演算という演算はないんですよ。関係演算はあくまでリレーショナルモデルが持っているものです。で、チェンが、まあ、論文で紹介しているのが3つあってですね、ER モデル、まあ、左 ER モデルですね、あえて図で書いたらこうなっていて、で、まあ、リレーショナルモデルにするとこうなりますよねと。で、2つ目がネットワークモデルっていうのを提唱していて、まあ、ネットワークモデルってあるし、まあ、現代だったらグラフデータベースが近いのかもしれないですけど、リレーショナルモデル、リレーショナルデータベースの前にこう階層型データベースだったりネットワークデータベースだったりが、まあ、流行った時代があったと。で、あるデータレコードから、アクセスパスを通して別のデータレコードに到達するようなデータモデルですね。で、それに基づくとこういうふうに、それから、まあ、エンティティセットモデルというモデルもあって、まあ、これはこう、キーバリューのものを、キーとバリューがある一つの塊をデータの最小単位と捉えて、そこからの、まあ、これなんていうんですかね、関数適用に多分近いと思うんですけど、関数適用によって別の、キーバリューにたどり着くというようなモデルです。はい。なんで、まあ、それぞれデータベースモデルがあるんです。それぞれに、まあ、適した計算があるんですけど、ER モデル自体はそれのビューなんで、まあ、実装時には適切なデータモデルを採用しましょうと。で、リレーショナルモデルは、まあ、当然皆さん SQL 書くんでリレーションデータベースを選択すると思いますけど、ネットワークデータベースは、まあ、正直今多分 これといった製品ないと思うんで、グラフ DB が近いのかなと勝手に思って。それからエンティティセットモデルっていうのは、まあ、SQL アンチパターン読んだことある方だったらご存知だと思いますけど、 EAV っていうアンチパターンがあってですね、これに極めて近いですね。エンティティがあってアトリビュートがあって、それをこうすごく柔軟に組み合わせられるというのは、リレーショナルデータベースの使い方としてはアンチパターンと言われてるんですけど、まあ、ID に対して、
ネームっていうファンクションを呼べばそのネームに対応できるし、まあ、例えば年齢っていうファンあのエイジっていうファンクションを呼べば、まあ、エイジが獲得できる。そういうのは、まあ、構造を固定化させずに柔軟な構造を持たせたいときには、まあ適しているデータモデルであるかなと思います。まあ、ご存知の方いるかはちょっと分かんないですけど、クロージャーの作者が、まあ、リチヒキという方ですけど、まあデートミックっていうあのデータベースを、まあ、お勧めしていてですね、それとかはこういう構造ですね。で、まとめです。まあ、あのデータモデルっていうのは、まあ、計算モデルと捉えることもできて、やっぱりどういう計算をしたい、あるいはどういう、問い合わせをしたいかによって、まあ、最適な構造を選びましょうという話です。はい、で、まあ、今日お話ししたことなんですけれども、まあ、クラスベースのオブジェクト思考とメッセージベースのオブジェクト思考をご紹介しました。で、オブジェクト思考パラダイム自体が、まあ、ある種 の, その混合物ですし、まあ、それだけでモデリングが完結するわけではないので、まあ、他の計算モデルだったり、他のデータモデルも、と何が得意で何が苦手かというのを理解して、まあ、そのあるモデリングパラダイムから、別のモデリングパラダイムの異常として、モデルを考えていくと、より良い設計にたどり着けるのではないかなと、僕は今考えています。はい、以上です。ご清聴ありがとうございました。はい、瀬山さんありがとうございました。ではこれより質疑応答に移らせていただきます。質問のある方は挙手の方をお願いいたします。特に何か失礼しました。ありがとうございます。あ、ちょっとデートミックの話なんですけどもデートミックって普通の SQL のインターフェースって装備されてるんでしょうか？ない、なかったと思います。あ、ないんですね。はい、JSON っぽい感じですね。JSON っていうか、クロージャー、まあ、クロージャーの作者が作ってるんで、まあ、なんかクロージャーみたいなっていうか、クロージャーかなで問い合わせる感じです。じゃあ、それ、さっきのアーキテクチャというか構造に特化した専用のクエリになってる。そうですね。質問のある方はいらっしゃいますでしょうか？内容でしたら、このセッションを終わりにさせていただきます。もう一度、瀬山さんに大きな拍手をお願いいたします。